八重樫に代わって代打は岩下。岩下はアベレージが2割飛んで3厘、ホームランは今シーズンありません。打点が4というバッターの岩下です。マウンド上は津田、セットポジションに入った。1球目投げました。低めの球打った、ファウル。三塁側のスタンドファウルボール。まあ、ヤクルトもここ6試合で5勝1敗、しかも札幌での巨人戦2勝1敗で勝ち越して、昨日も首位を行く広島をいじめてサヨナラ勝ちと、ということで確かにヤクルトのチームの雰囲気はいいんですがね。そうなんですがね、まあ、しばらくは守りが悪い、はい、あるいはその、まあ、なんていうか走塁ができない、うん、はい、やっぱりね、総合力からいくとやっぱり広島の上ですよね。2球目を投げた、打ったファウル。それがここで一気にもしね、パーンと逆転でもするようなことになればと。あんまり偉いことですよ。偉いことなんですがね、まあ、昨日の試合でもちょっとびっくりさせられてましたからね、はい、まあ、大体その、まあ、言っちゃ悪いけど巨人にね2勝1敗と勝ち越した、まあ、それでもちょっとびっくりしたんですがね言っちゃ悪いけども、まあ、それがあんた広島まで勝っちゃったもんだから、あららという感じだったんですがね、まあ、今日は実力が出たというような感じですね。さあ、セットポジションです。ストライク2、投球3球目投げた、高め浮いたボール、1球遊んで2ワン。確かに今のスワローズはピッチャーがいいですからね、そう点は取られてませんよね、はい。まあ、ですからあの球場から1点はもったいなかった、本当にやらなくてもいい1点ですね。昨日は小原が完投勝利、その前にも高野が完封を、札幌でジャイアンツ戦1安打完封もありました。愛もいいしね、愛がプロ入り初完投をやりました。荒木も今調子上がってますしね、荒木も完投しました。ピッチャーがいいんですよ今、ですからね、いい試合してるんですよね。セットポジションです。2&1、4球目です。バッター岩下、2番から長いインターバル、4球目投げました、打った、サード三塁線左、イライラファー。惜しかったね今のは、いい狙いですよね。パシッと合わせたんですよね、そうですね、まあ、これだけ津田の速い球は引っ張るって言って無理ですからね、やはりむしろ流そうという気持ちでもって、まあ、レフトを狙った、はい、アイディアとしてはいいですね。ボールカウントは2ストライク1ボールになりました。投球がこれから5球目、バッターボックスは岩下、今年が7年目、マウンド上の津田は今年が5年目になります。今シーズンは抑えとして花を咲かせましたマウンドの津田。ボールカウントは2ストライク1ボール、投球これから5球目、ランナー2塁に小川、1塁はレオン、そしてバッターは岩下でやります。ボールカウントは2ストライク1ボール、投球5球目、長い間合いを置いていますマウンドの津田。2塁ランナーとそしてバッターの方を交互に見て、もう一度ピッチャーの津田からサインを出し直して、この間合いにじれましたバッターの岩下が一旦ボックスを外しました。非常にこの辺り読み合い、キャッチャーの達川がマウンドへ行きます。これはどういうことなんでしょう。そうですね、サインがちょっと合ってないんですよね、うん、2回首振りましたからね、ちょっとその辺の打ち合わせじゃないですか、はい。ボールカウントは2ストライク1ボール、まあ、それとレフト方向にいい当たりされてるんで、まあ、ちょっとこうキャッチャーも迷いがあったのかもしれませんがね。2エンド1で5球目になります。ワンアウト2塁1塁、バッター岩下、2番5球目投げた、打った、大きなバウンド、1、2塁間転がった、ファーストが取ってピッチャーへと砂が入ってアウト、2アウト2塁3塁。